ございます。本日はですね、今から髪を切りに行きたいなと思います。まあ、髪を切るというか、カラーしに行くというか、っていう感じで、もう美容室までついてるんですが、ちなみに、ただいまオンラインサロンの飲み会の次の日で絶賛二日酔い中です。で、行ってまいります。ここです。あ、ちなみにカラーと、あとヘッドスパもお願いしてるんで、行きます。はい、瀬さんと関さんです。黒にしたらだいぶマシになりますか。かなり綺麗に見えると思う。まあ、黒の方がいいですね。黒でもいいかもしれないですね。まあ、じゃあ、こんな黒でマシ。はい。髪痛い。すごい痛い。頭働いてないおーかってしまったね。で起きた瞬間、もう一回寝ようかなと思ったんですけど、おっさんの顔浮かんで、あ、絶対これはいかなあかんと座ってから。結構なくなりました。ちょっと洋館取ったりとかしたんで、過去だけどだいぶ綺麗に、手触りも片手切るとこだいぶ取ったので綺麗に使えるようにこっから金沢はもっとまあ綺麗になるかなと。そうですね、さらにどうしてもこう光とか当たってるときに結構、まあ、茶色いさらに綺麗に、量はしっかりとっていくと、だいぶスタイリングが綺麗に。確かに先ないだけで結構変わりますね。結構変わりますね。あの質感バシバシがなくなってきたというか綺麗になって。へー、すげー。頭持ってきた方がいい。まだ、はい、大丈夫です。今日は今日は頭が働く。写真持ってきておきましょうか。あ、大丈夫です。もう、はい、目つぶってるんで。あ、すみません。あったらよかったんですけど。いやー、すみません。ありがとうございます。姉持ってきやがる。頭部も、ちょっと頭が可愛いかな。あ、そうですね。ありがとうございます。何だろう、パーマの時入れさせてもらって、これを入れてるんで、楽にするって。これみたいな。もう多分僕、これ出てないんで、副音声に入ってますそれではですね、拓造ナレーションでいきたいなと思います。奥に映ってる男性のスタッフの方がイケメンの美容師の方で、以前出てもらうって言ってたんですけど、今回出てもらうのはちょっと二日酔いで頭ガンガンして忘れてました。で、関さんにヘッドスパしてもらって、体がこの上下に呼吸動いてるのは多分二日酔いで疲れてるんやと思います。で、結構ですね、マッサージも強めにやってもらったんで、ほんまに疲れが取れました。関さん、ありがとうございました。本日の石像からの一言をいただきたいなと思います。ありがとうございます。どうもこんにちは、石像です。じゃあ今回は薄毛とか抜け毛の予防について
さん、男性の方はどうしても年取ってきたら髪の毛細くなって抜けたりして、ボリュームなくなって気になる方々も多いと思うんですけど、抜け毛とか薄毛がなぜなのか、まあ、頭皮がまあ詰まってしまってるっていうのがまず大きい原因で、それプラスダメージとかいろいろあるんですけど、まずはその頭皮の詰まりっていうのを改善するために、シャンプーをしっかり頭皮からしっかり洗うこと、あとはシャンプー剤を髪の毛とか頭皮に優しいものを使うことですね。どうしても市販のシャンプー剤は洗浄力がすごい強いんで、髪の毛のダメージだとか、まあなんかシャンプー剤が優しいものにして頭皮をしっかり洗うっていうのがまず一つなんです。改善点としてはシャンプー剤をすごい優しいものにして、あとは頭皮からしっかり汚れを取るように洗うこと。もし今すごい薄毛とか抜け毛で気にされてる方、気になられてる方おられましたら、頭皮用のトリートメントとかスカルプエッセンスというのがあるので、そういうのをつけていただくと頭皮の状態がすごいクリーンな状態になって、今生えてる毛がすごい健康な状態で育ったり、これから生えてくる毛がすごい強い状態で生えてくるんで、ということでちょっと初めての一人でぎこちなかったと思うんですけど、スピゾーでした。ありがとうございます。いや、おっさんいつもおしゃれですよね。シュプリームやし、しかもお姉さんデニムに白 T が似合う。本当ですか、はい、ユニクロですよ。でもいや着こなしが上手やな、やっぱり可愛い人は何着ても似合うな。また出たようですね。弟に一言でした。There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over